続いては昭和あの日のニュースです。今回は昭和39年、今から59年前、東京オリンピックを1ヶ月後に控えて盛り上がる社内運動会の様子をご覧ください。高らかに鳴り響くファンファーレ、国旗を先頭に入場行進と、オリンピックが一足先にやってきたような遊園地の運動会。晴れの聖火ランナーに選ばれた模範社員、こちらの聖火台は本物そっくりです。秋空に白煙ならぬ黒煙が立ち上ります。競技の方も題して聖火リレー競争が登場。よいしょよいしょと女性軍対男性軍の力比べ、平成危うしと見て応援も駆けつけましたが、あえなく屈した男性軍。呼び物の仮装行列には思わぬ陳芸が飛び出し喝采を浴びます。天高く食欲の秋、より高くより早くより強く、メダルを胸に頭に月桂冠をいただき、すっかりオリンピックムードに包まれた運動会です。